この前ね、藤井先生の件で01の女の子を紹介したってところで名前隠したりもしてたし、本がね、韓国でやっちまったっていう女の子も01の子で、全部僕は一応伏せてました。下っメアは、ナシコに紹介してもらったと思うんですよね。当時違う事務所にいて、コスプレイヤーをやってるってことで紹介されたんですけども、エルレガーデンのベースの人かドラムの人かがなんか、メアのことを推してるみたいなことを当時言ってて、で、メアとはそれで仲良くなりました。まあ気づいたら01に入ってたんで僕もびっくりしたんですけども、で、メアにもまあいろいろいろんな人紹介しましたね。ミュージシャンとかも紹介しましたし、そこで連絡取って遊んでるとは聞いてました。彼女自身が01に入ったタイミングとか僕は全く知らないです。気づいたら01にいたなっていう感じだったんで、いわゆる撮影会とかもずっとやってましたし、最初の僕が出会った頃はね。まあ連絡は取ってましたけども、途中で彼氏ができたっていうことで LINE が来たので、そっからあんまり連絡しなくなりました。僕は基本彼氏いるとあんまり連絡したくない人なんで、なんか揉めんのも嫌やし、それでなんかそのカップルが別れるのも嫌やなと思うので、で連絡はしてなかったですね。今その彼氏と別れたのかどうかも僕はちょっと分かんないですけども、次が吉田ね、グラビアマジシャンの子ですね。もともと九州の子で、彼女は港区でよく遊んでる女の子に紹介してもらいました。で当時はもう本当におとなしくて、どちらか地味で、こんな子が芸能界やっていけんのかなっていうぐらいおとなしかったです。で紹介されて、まあ僕がタレントと飲んでるところの飲み会とかにも来てくれたりとかしてて、それこそ一回新宿にスカイハイの日高が住んでる時に、そのマンションに高い人とか女の子とみんなで行きましたね一回。まあでも結局僕も帰って、女の子らは帰ったんかな。でも高池は酔いつぶれてもうソファーで寝てました。で僕はもう帰っちゃいました。で高池から昼電話かかってきて、起きたら日高んちって誰もいませんみたいな感じで、ランチしようみたいなので昼ご飯食べたんですけど、でそこに来て会ったのが茜は初めてです。でその後まあ何回か遊ぶ中で1年ぐらい空けた会った時には01に入ったんですよ。急にで01に入った瞬間に超絶に垢抜けたんですよ。髪の毛も明るくなったし、なんかノリもめっちゃ軽くなってるし、ほんまに同じ茜って思うぐらい豹変しました。やっぱり東京に出てきた女の子が豹変するって絶対なんか理由があるんですよ。もともと付き合った男であったりだとか、パトロンであったりとか、何かをきっかけに多分豹変してるんで、まあ01入ったことによって何かが起こったようなとは思ってます。で彼女がいわゆる韓国で大黒子が大格です。もうこれ爆弾発言ですけど、まあ茜にもぶち切れられるし、もうでも黙っててもねしゃあないし、僕公言すると言ったんで全部公言します。彼女と彼女の友達が韓国に来てくれました。ちょっとね彼女の友達僕名前忘れたんですよ。でもアイドルやってます。名前忘れましたね。ぶっちゃけ思い出せないです。なんかそんな売れてるアイドルじゃなかったので。でまあ彼女がその子です。まあその後も僕はよく飲んだりしてましたね、ちょこちょこと。まあ僕がこういう状況に陥った時も一回連絡来て飲んでますかって来たんですけど、僕はそれは正直不良とか半グレからの釣りかなと思ったんで無視しました。まあほとんどの女の子無視したんでその時は。でまあ茜とはそういう関係性です。で多分その今回の韓国のことを話されたらまずいと思ったのか、この前 LINE を僕がバーって開いてしまった時に茜も LINE 来てました。で YouTube 見てるよみたいな感じで来てましたけどね。茜とはだからそういう感じで、まあ、2、3年の付き合いですかね。でもコロナ入るもうちょっとまだ4、5年か。まあでも昔から知ってます。で次がマシマコミナオミンってあだ名の子なんですけども、ナオミンは西麻布の水溜りっていうバーでみんなで飲んだ時に誰かしらが連れてきた子でしたね。まあ、めちゃめちゃノリ良くて酒もすごい飲むし、ほんまに酔っ払っていたら服も脱ぐんちゃうかぐらいのノリで動く子なんですよ。まあ、この子本当にちょっとぶっ飛んでて、当時事務所 ABEX やと思うんですよ。で ABEX 辞めて01に入ったんですけど、で彼女もすごいよく遊んでました僕は。でいわゆる藤井瀬の相手はこの子です。流星とナオミをつなげたのは僕です。またこれもね LINE ちゃんと出しますけど、ナオミのあれ持ってるやつね。でナオミは流星とそういうことがいろいろあった後にちゃんとした彼氏ができちゃって、まあ僕にも彼氏できたから遊べないって連絡来たから僕も連絡もしなくなりました。まあ、流星はその後連絡したかどうかは知らないです。そっからナオミに聞いてないんで。ただここ最近で一回ナオミから多分別れたんでしょうね。飲んでるみたいな連絡したんですけど、まあそれも僕は釣りやと思ったんで無視しました。あなんか誰か呼んで俺を呼ぼうとしてるのかなと思ったんで。でまあナオミも長いですね。もうほんまにぶっ飛んだ子です。めちゃめちゃぶっ飛んでます。多分そのファンの人たちからは想像できないぐらい吹っ飛んでんちゃうかなと思いますね。で次が池田ショコラ。ショコラはね僕も長いですね。彼女がまだめっちゃ若かった時になってるんで、もともとヤンジャンとかで表紙になったりしてたんですよ。でその時にめっちゃ可愛いやんこの子っていう話をした時に、たまたま俺の友達が繋がってて、あじゃあ繋げますよって言って、ショコラとカブトムシって分かります？カブトムシアイコってアウトデラックスに出た子なんですけどね、カブトムシをめっちゃ買ってるグラビアの子なんですけど、この子ともう一人3人女の子呼んでくれて、なんかみんなで合コンしたの覚えてますね、三茶で。でまあカブトムシとショコラは連絡取って、ショコラはまあ連絡ありましたね。だから01に移ったよって時も連絡ありましたし、よく本当に遊びましたショコラは。だから僕の周りのタレントとか俳優アーティストもよく知ってると思います、彼女は。でもなんかその逸話的な逸話って僕の中にあんまないですね。まあよう会ってましたけど、まあいい子ですよ、明るいし。ショコラ周りも僕よく知ってるんで仲良かったです。まあ最後が知ってるというか、ヤブセちゃんっていう子なんですけど、僕の友達の彼女やったんですよ。もう別れてると思うんですけど、でモデルやっててこの前パッと見たらいきなり01にいたんで、あ映ったんやと思って。で彼女はすごいうちのカルグっていうブランドを気に入ってくれてて、よくインスタとか上げてくれてたんで好印象です。僕は勝手にあうちの服上げてくれてありがとうみたいな感じですね。でもちろんなんかプライベートで遊んだことないです。友達の彼女だったんで。ただ01に入ったんやという認識で、やっぱり01の子ってこんな言ったらあれですけど、まあ、そういう噂が多いんですよ。パパ活だとかタレントとの飲み会だとかめっちゃ多いです。で噂だけじゃなく実際僕も見てるし、事実そういうこと知らずいっぱい知ってるんで、だからここの事務所に入ったから大丈夫なのってちょっと思いました。めっちゃなんか純粋そうな子やったんで。だからさっき言ったその茜が豹変したのと一緒で、もしかしたら今あったらめっちゃ豹変してるかもしれないですね。でもめっちゃいい子でしたよ。あの子があのままやってるんであれば、ファンの子は応援したらいいんちゃうかなと思います。多分悪いことせい